れ様です。お疲れ様です。いよいよ最終戦となりましたが、はい、今のお気持ちはいかがですか。そうですね、今シーズンずっと応援してくれていたサポーター、そしてスポンサーの方々に、この1年成長したところを見せれるような戦いをしたいと思います。今シーズン、チームとしても、はい、横野選手としてもこう、ちょっと波があったシーズンかなと思うんですけども、はい、振り返っていかがですか。そうですね、本当最初首位に立ったり、そこから6連敗だったり、なかなか勝てないし、中でこの終盤で負けなしできてて、すごくチームとして難しいというか、そのメンタルコントロールが難しい中でも、こうやって上向きになっているのは成長しているんじゃないかなと思います。はい。この最終戦が鈴鹿との試合になります。はい、鈴鹿の印象はいかがでしょうか。そうですね、本当6連敗の後の前期は戦いで、自分が最後ようやくっていうかロスタイムで決めれて同点になったんですけど、すごく技術の高い選手が多かったなっていうのがある中でも、やっぱ攻撃は結構チャンスがあったシーンがあったので、そこをしっかり先に先制点は取って、守り勝ちたいと思います。はい。フォワードとして向こうには得点王の、エフライン選手いますけども、ご自身今シーズンその得点という部分ではどのように感じてますか。いや本当4点で、一番点取れないシーズンになってしまったんで、そこはすごく悔しいしかないですね。本当、不甲斐ないです。はい。次最終戦ということで、このメンバーで戦うことが最後になります。改めて今シーズン加入したこの FC 大阪の1年間ってどのように振り返りますか。そうですね、本当すごく波が激しくて、若い選手が多いチームだったので、そういった部分で自分のベテランというその役割というのも結構大変じゃないですけど、自分もちょっとは成長できていると思ったので、最終戦は本当勝利して、いい形で終わりたいと思います。はい。1年間、応援してくれたファン、サポーター、明日も来ると思います。はい。メッセージをください。1年間応援ありがとうございます。どんな時も温かく、僕たちを後押ししてくれてありがとうございます。来シーズンに向かって、その方向性が見れるような戦い方をしていきますので、応援よろしくお願いします。